よし。邪教のシート、あれ あれ倒した気がするんだけど。すいません、佐々木さん。もう倒したと思うんですけど、僕。いやいや、曲、なんで曲がさ、この曲なの？なんで曲がドラゴンクエスト6なの？さあ、妻を助け出して伝説の魔物使いと君たちは邪教の島を、ゲマをついに追い詰める。ゲマを倒し、魔界のミルウスの予防を阻止するんだ。名前出てきた名前出てきてもうた。いやー、3章で確か、ゲマ戦ったと思うんですよ。おなじみで待ってくれるわ。お、なんだ、トラウマ。ゲマにトラウマを与え付ける精神的攻撃を仕掛けます、私。あれ？俺の方が悪役？ドラゴンクエスト5といえばこの BGM、 そう、不死身の敵に挑むゲマ4900になってますけど、ちょ、すいません。すいません、ゲマさん。HP4900、不正ですよ、あなた。なんでそれをレジェンドバウの時にできなかったんですか？なんでちょっと強くなってんの、お前。行きますよ。行くぜ、天かける竜の剣技。行くぜ、はい、おしゃナイス。いやでもゲマ強くなってんな。ゲマ一人になってる。でもその代わり多分レジェンド、おい嘘いいよいいよ、ガンガンいけ、ガンガンいけ、行くぜ、ウルドン。いいよ、ウルドン弱点取れるからね。強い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 。さあ行くぜ。とりあえずリザーブは三日月の方が出ると思うけど、どうだろう。どっちもね、打点は取れると思うんですよ、そこそこに。あ、いいね。リザーブやっぱ人型で力上がってるから、まあそこそこ出るね。さあ、おぞましいですね。これ大丈夫か？ちょっと怖いなぁ。いや、ちょ、いや、いや、強くない？あ、強くない？あれ強くない？お、ゲマお前そんな強かったか？いや、ウルドンがね、炎に弱いの分かる。うん、分かる。でも強くないか？やばい、強いぞ。こいつ普通のゲマじゃねえぞ。明らか強えぞ。明らか強えぞ、こいつ。やばいな。普通のゲマとは明らかに違う。攻撃力が高い。そう、明らかに攻撃力が上がってるね。さあ、こう、あー、ここ避ける。ゲマ回数高いからな。基本的に防御は低めなんですけど、ゲマって。ただこいつね、攻撃面がね、かなり強化されてんな。さあ、2段目ですよ。凍てつカードラッキー。あ、ラッキーか。これ翼にしたいんだけどね。このターン、つばぜりにします。次。で、ここで勝たないとちょっときついね。勝ちます。3ターン。ね、3章の悪夢。再び。見せるぜ。あれあれよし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 。あはは、よかった。ゲマよ、俺が力抜いても、ちょっと肩の力抜いてみてください。さっき、あ、ちょっとゲマ、俺ちょっと肩の力抜いたんだけどな。あ、これだから1年はこれだから1年はと。ついにゲマに対してね、もうタバサちゃんはね、うちのね、このタバサちゃん、あのゲマに対してマウントを取っています。これ今、ちょここはもうダメ押しのドラゴンボール。あ、でもドラゴンボールしなくてよかったか。別に使わなくてよかったか、これ。まあでも使っといた方がいいよな。ドラゴンボールしときましょう。今、タバサちゃん、今ね、ゲマにマウント取ってますよ。ゲマ幸せでしょ。おぉ、煽られて。煽られて、くしん、あ、なに、大丈夫これ。本編出るんだよ。これ本編の動画だよ。大丈夫。本編の時にこんなこと言っていいんですかね。さあ。もうここまで来たらね、つばぜりに勝ったらもう魔王戦安泰みたいなもんですよ。敵の攻撃に耐えれるかどうかだね、ただ。1910で勝つ、今ドラゴンオーブしてるんで、削り切る、うーん、ウルドーン。いや、たまった。勇気たまった、勇気たまった、大丈夫、大丈夫。さあ、リザーブここで、リザーブここで行きます。大丈夫？それ出る？まあ、出なくはないと思うよ。ですよね。まあ、こんなもんか。十分十分。リザーブ十分よ。さあ。あ、激しい炎を吐いてくんだ。まあ無駄だしょ。無駄無駄。あ、ドラゴンオーブしてこんなもんか。あ、終わった。行くぜ、伝説の魔使い。今こそ、復讐を果たすとき。口笛吹いて、よりこのキラーパンサーが呼び出すわ。今まで仲間にした大いなる魔物たち。さあ、迫力満点の大闘神だ。行くぜ。ちょっと関係ないやつ紛れてるけど、そいつドラゴンクエスト1じゃないの。やったー。三章の悪夢再びだったな。よかったよかった。
いや、これにはゲバもね。ゲバ、お前、お前やっぱダメだよ。魔界の王、誰やっけ。あ、なんか誰やったっけな。あれ誰やったっけ、なんかね、なんか力を蓄えとったんやけど、確か俺たちが頑張った間なんかこいつ力蓄えとった。何やったっけこいつの前、え、なんやミルなんとかさんやったっけな、何やったっけな。長い月がいろいろ魔界のミルアスを出し人々に希望の影響、誰やっけ。誰やっけ、なんか力蓄えとったんやっけな。さあラストバトルですよ。天空の剣と天空の盾、天空三神器を携えて、いざ魔界の王に挑みます。いや、凍てつく波動腐ってんぞ。凍てつく波動腐ってんな。ちょっと凍てつく波動がね、腐ってる感が凄まじいんですけど、ま、せっかくなんでね、もう行こうと思います。天空装備でミルダス倒しちゃうぜ。この重量感のある良い BGM ですね。HP5300、魔界のミルドラスとの対決が迫ってまいりました。まあ、どうせこれですよ。もう耐えること分かってるんで、これでいきます。いくぞ、ドラゴンオーブ。とりあえずもう耐えることがほぼ目的みたいなとこなんで、もう一旦目ドラゴンオーブ使っておきましょう。さあ、魔界の王に挑むぜ。ただ、今までの戦いで経験してますけど、このミルドラスって、普通にやるとそんなに強くない部類の魔王なんですけど、レジェンドクエストによってめちゃくちゃ強くなってる可能性はある。はい。やっちゃったか。やっちゃった。やっぱ凍てつカード打っちゃうか。これ凍てつカードは天空三神器によって打てる技なんですけど、その魔王戦においては、まあ、絶妙に使えない技なんですよね。対人戦においてこのね、凍てつカードがめちゃくちゃ強かったんですけど、対人戦の大会とかでは。ただ、わざわざね、この、魔王戦に置いていてるカードを使う必要があまりないという。魔法弾来る。大丈夫かなこれ。レジェンドクエスト補正かかってるか、ドラゴンオーブ使ってるから。いや、結構食らってんな。いや、結構食らってたぞ、今。今、ドラゴンオーブでこんなもんだけど、ミルドナースの攻撃力にしては結構あるな。さあ、霊気を発して氷の呪縛。ただ、氷弱点は取ってるんで、ダメージは出てる。やっぱり、鍵になるのは、ちょっとさっき悲しい目に遭いました。つばぜれですね。さあ、ウルドン行ってこい。今回はアイスクラッシュで勝負だ。おい、オッケーよ。いいよいいよ、ウルドン。ブリザードの方出てんな。いや、大丈夫これ。洗礼来るよ、洗礼。大丈夫よし、誰が受けた、ウルドン。いや、違う。え、戦士てか、待って、強くない、待って待って。1対 300? 結構食らってんな。で、クーザン、いいよ、400出てる。これ、翼で勝つしかなかったです。これ、勝たないと。魔王戦はここ勝たないと。話が進まねえんだよ。行くぜ。緊張しろ。嘘でしょ。ちょっと待って、それは、聞いてない、聞いてないって、それもダメだって。いや、勝った危ない勝ってる、勝ったぞ勝ってたぞ、なんか勝ったぞ、なんかよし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 よかったよかったよかった氷の呪縛、よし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 、いけるぞいけるぞいけるぞ。さあ、天空の剣、これ、いや、もう負けるわけにいかなかった。娘としてね、天空の装備つけたね、主人公はね、ミルドスに負けるわけにいかなかったんですよ、きっと。うん。ただ、このターンにね、とりあえず勇気は溜まりますんで、怖いのは向こうの方向の凍てつく波動ですね。さあ、こっちのチームが全員動いてしまいました。方向の凍てつく波動で、翼で、とどめの刺激打てなくなるからね。どうだろう、大丈夫かな、デステール大丈夫か。あ、でもデステールってことは勝ちだね。あ、食らう、戦士食らう、どんぐらい食らうの戦士で。にゃー、戦士で840にも食らってる。勝った。まあでも大丈夫、なんかいつでのさ、ドラゴンの暗黒打撃体制の上から1200とかいうね、バカみたいなダメージなかったからね。あ、勝ちだ勝ちだ。勝った、よっしゃー、ミルドナースよ。
行くぜお父さん、とどめお願い。さあ娘は最終的にやっぱりお父さんをもう一回呼びました。やっぱとどめはね、とどめはお父さんですよ。うん、迫力満点の大突進、行くぜみんな。もうゴーリもね、ドラスドラゴンもみんな行け。ちょっと関係ないやつが混じったけど結局勝ちだから、いやいやいや、レジェンドクエストそんなに強くなかったな。所詮ミルドラス。やっぱりお前ユアストーリーの敗北者だったんだよ、炎上とか言ってたの。やったー。え、あれあれ、え、あれあれ、なんかあったっけ、ゲマ、なんか逆襲のゲームとか、え、なに、え、なに、なんかあったっけ。いや、裏段、え、裏段、帝王の怒りおかしくない、ちょっと、ちょっと、避けろ、避けろ、にゃー、ちょっと待って、あるんじゃねえか、ちょっと待って、え、え、嘘、え、あー、避けるとでかいっすよね、避けろ、んー、いやー、うわー、ちょっと待って、これ勝てる、勝てる、これモンバス無理じゃん、モンバス絶対無理じゃん。